どうやらカエルが凍って固まっています。実はこれ、冬眠です。ウッドフロックは冬になると、体の中に甘い液体を大量に作り出す。これは細胞を守るための自家製不凍液。そのおかげで体の7割が氷になり、心臓も呼吸も止まっても、生きたまま耐えることができる。さらにすごいのは、体が凍り始めるとき、血液が手足から内臓へ自動で退避すること。まるで体が凍結順序を理解しているかのよう。しかもこの冬眠、ただ寝てるわけじゃなくて、凍ったり溶けたりを冬の間何度も繰り返す特殊な冬眠。普通の動物なら、一度で細胞が壊れて終わりだ。春になると血が流れ始め、まるで機械のように再起動して目を覚ます。医学が臓器保存のヒントにしているほどの死なずに凍るカエルなのだ。